ドキドキドキアニメキャラドライブスルーよありがとうございます。自粛期間がね、続いてますので、そのままドライブスルー期間も続いてますということで、ね、はい、本日もドライブスルーやっていこうと思うんですけども、はいはいはい、まあ、今まで僕たち下ネタドライブスルーとか、はい、なんか猿グッズをつけながらとかやってまいりましたが、はい、今回は、はい、商品名をアニメのキャラクターこれにもじっていただいて注文していくということになっております。なるほど。何のキャラでもいいんですね。何でもいい。これまたね、いつものスタバですよ。もう言ってもうそろそろやな。そろそろ、もう今回かな、サムネはこうこう誰かがこうやな。警察捕まって、めっちゃええサムネやバズってるぞ今俺ら。はい、ということで早速スタバの方に行きましょう、はい、せーの、笑う角には福来たね。はい、ということでね、今から向かっていくんですけども、まあ、おのおのちょろっとだけ考えてきてもらってるので、はい、まあ、なんかちょっとだけ発表してもらいたいなと思います。はい。ちょっとだけ。で、クリスから何かありますか？はい、僕はですね、まあ、飲み物なんですけど、はい、バニラクリームフェラペチーノ。じゃ。フェラペチーノガチやん。プライベートでもフェラペチーノって言ってもらったから。そう、俺の DM でも来たよ。あの企画するから、うん、そのフェラペチーノって普通に言ってもらった。めっちゃシーンってなりましたって。かわいそう。フラペチーノよりだって言いやすいね。言いやすい。こっちの方が言いやすい。言いやすい。正式にしてほしいわこっちを。バニラクリームフラペチーノ、はい、こちらの商品なんですけど、バニラルヒームドフラミンゴで。うーわー、すげえ。すげえやろ。かっこいい。俺かっこいいんよ。ルフィ最初に出てんけど、うん、ちょっとルフィだけのあれやから、うんうん、フラペチーノドフラミンゴだ。全然ちゃうで。ドフラミンゴとフラペチーノ全然ちゃうけど。違うかった。ちょっと僕似てるんすけど、はいはいはい、ま、全く一緒っすね、商品は。ああ、なるほど。バニラクリームフラペチーノを、はい、ちょっと僕ドラゴンボールとワンピースを掛け合わして、おバニラリクームボルサリーノでいきました。いや、ボルサリーノわかる。わかる。ボルサリーノわかる。絶対無理やね。絶対無理やな。ちょっと今回もう狙ってるあれがございまして、うん、ボルサリーノってキザルなんですよ、うん、だから光の速さで来たら僕の勝ちです。もう注文して手元にあったら、もともと僕も一応アニメのワンピースのキャラクターなんですけど、うん、アイスコビーなるほどね。はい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 。言わない。で、一応言っときますけど、アイスコビーは、うん、キャンセルします。おお、なるほど。面白い面白い。キャンセル言ってから、うん、3体4体一気にナルトゾーン入ります。かっこいいよお前。こっからこの葉隠れの里や。この葉隠れの里。俺もナルトゾーンあるわ。あるわ。いいね。無茶なわ。俺もちょっともうみんなの聞いたらちょっと弱いかなって思うけど、サイドメニューの粗挽きソーセージパイ、うん、はいはいはい、いった言ってんけど、ガーラ挽きソーセージタオパイパイで行こうかなと思って。文字数増やすのやめろって。まあ言い方によっちゃこれいけるいけねいけね、絶対いける。俺らもう馬なってるやん、だいぶ馬なってる。うん。あと僕のサイズを注文する時をちょっと注目して見ていただきたいですね。なるほど。はい、はい、それではプッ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 。あ、もうけど。あ、いや、メニュー見してもらっていいですかって、この魔法の言葉であいつら下がるわ。はい。お前、ありがとうございます。天才おる、ここに。うわ、来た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 。わかりました。どれってやつだっけ？ハムエッグホットサンジみたいなのありましたっけ？はい、ハムエッグホットサンジでございます。じゃ、なんか飲み物。フラペチーノでよろしいですか？いや、普通のアイスコビー。はい、かしこまりました。アイスコーヒー、サイズいかがなさいますか？あー、ちょっと待ってくださいね。すいません。これって、あれ、コーヒーってストロー刺すっけ？あー、刺すんじゃん。え、刺さへんのかな？あ、なるとじゃあ、すみません、ちょっとホットコーヒーに変えますか？かしこまりました、ホットコーヒーで。はい。お砂糖、ミルク、いるか？うん、いるんちゃう？いいの入れていいの？うん、いいのいいと思う。お砂糖とミルクも入れてもらって。
多分そっちの方がな、悟空って飲めもんな。いいね、いいね、いいね、いいね。じゃあ、なんかバニラリクームみたいな、バニラリクームボルサリーノ。何でしたっけ？あー、それで。で、サイズが、サイズ並みで。あ、じゃあトーレーブルで、はい。あ、じゃあ僕もバニラルフィームドフラミンゴ一つ。同じやつで。はい。ダーブラカチップクリーフラベジータお願いします。待って。すいません、あのダーブラカチップクリーフラベジータ。ダーブラカチップそれです。すいません。はい。チョッパソース多めで。はい、ありがとうございます。あと、サイド、いいですか？ごめんなさい。はい。ツナデコンフィナルト、オブナルト、ホッカチャ一つお願いしていいですか？あ、はい。そうです。ツナコーヒーのオカドホッカチャご用意します。はい。あ、もう、それで、はい、まだ、エースは？お客様、申し訳ございません。ホッカチャ系はですね、全て売り切れです。あー、なるほど。やばいな。じゃあ、ガラビキソーセージタッパイパーお願いします。はい、それで、あ、はい、俺も変更地雷や。ありがとうございます。ありがとうございます。ヒルテガン。はい、お疲れ様でした。お疲れ様。マジでお疲れ。もうええ、ほんまに。マジで、うん、センスしりとり9本分ぐらいの体力使う。もっとある。まあ僕からじゃあ、はい、どうぞどうぞ。アイスコビーを変更いたしまして、まあ結果的にホットコビー。はい、で、まあこっちでストロー、サスケ、サスケ、ナルト、なるほど、で、砂糖ミルク、はいはいはい、イルカ、はい、で、イーノ、あーすごい、イーノまで行きました、ね、作者ぐらい言うてた。岸本お前。で僕が、注文したのはバニラクリームフラペチーノを、うん、これバニラリクームボルサリーノ、はいはい、言った通りなんですけど、完全に通ってましたね、はい、あと、ちょっと待って、このさ、うん、飲み物のさ、うん、サイズ聞かれてさ、うん、お前ナミって牛丼だけやからな、お前ナミ使うの。あとハムエッグサンドを、はい、ハムエッグサンジ。一発ない、開幕ない。俺も一緒でバニラクリームフラペチーノ、はいはいはい、まあこれは言ってた通り、うん、バニラルフィーム、うん、ドフラミンゴ、はい、これでももうアツヤがさっき言ってくれてたから、うん、あ、俺も一緒でっていう感じで副賞みたいな、はいはい、で俺はほんま頼みたかったサイドメニューがあってんけど、うん、ツナコンフィ&アボカドフォッカッチャっていう、うん、やつやねんけど、うん、これを、うん、ツナでコンフィナルトアボナルトフォッカッチャナルトハサミしたよ。すげえな。ナルトで行ってフォッカッチャ自体がもう売り切れやったっていう。なんかクリス売り切れ多いよな。多いな。前もあった。いやちょっと問題児よ、ごめんほんまに。ちょっとな、うん、こいつのややばいわ。ダークモカチップクリームフラペチーノ、はい、おダーブラカチップ、クリリン、フラベジータって言いました。ベジータしか聞こえへんかったもん。でもあとなんかトッピング、トッピングは、チョパソース多めで、チョコソース多めを、チョッパーで、チョッパーや。最後これ粗挽きソーセージパイ、うんうんうん、ガーラ挽きソーセージタオパイパイで、うん、はい、これもいけましたね。やってました、はい、完璧やったな。すごかった、すごい。今回はでもいい店員さんやった。あ、ほんまめっちゃいい店員さん、有能やな。すごい。いやいやいや、注意されてる人がお前無能みたいな。その言い方やめろ。まあでも、はい、あともうちょっとでコロナの自粛期間も終了ですから、はい、それまであと1回2回ぐらいあるかもしれませんが、はい、頑張ってドライブスルーやっていきましょう。はい、はい、なんでバズるな。はい、それではまた明日の動画でお会いしましょう。バイバーイ。 バイバーイ。 TikTok 頑張ってね、これ。バイバーイ。